はい、どうも、こんばんは、おやんです。今日は、くしゃみをしながら言うと難しいだろうという言葉を言っていきたいと思います。一つ目、ハクション。普通に。じゃあ、言っていきたいと思います。まず丸めます。いきます。よー